ヤマトチャンネル。ちょっと拠点ある基地。よし、ここにしよう。今日の基地。よし、釣りして、バカンバカンバカン、バカン。ちょっとこれ80でカマス飛んできた。ちょっと基地行こう。これ元気いっぱい。カマス釣れました。切れてしまった。ちょっとめっちゃ切れるわこれ。よしよし、基地に戻ろう。焼ける前にもうちょっと釣りしよう。もうちょっとだね。
かけたやろ。とりあえず移動します。はい、移動したけど、雪ひどい。雪ちょっとナマズでやろうかなと思ったんですけど、雪ひどくて寒いんでちょっと移動します。移動。ちょっと帰宅しました。はい、でなんか釣りしててもう寒いんで、なんかストーブなんですけど、釣りしててちょっと寒すぎるんでこういう感じ。取るのかな。まだこれでいいんかな。これいいよね。これ引こうかな。ちょっといいなこれ。ちょっと試しに使えるか、釣り中とかに使えるかどうか、ちょっと試しに試して良さそうだったらこれ使おうかなみたいな感じです。これから入れるかな。着火剤。気づいた。これで大丈夫かな。これでいい。もう一個入れようかな。着火剤もう一個。めっちゃつくねこれ。濡れた薪つくかな。濡れた薪ちょっと入れてみよう。全然つきそう。全然乾燥できるかも。濡れた炭だ。濡れた薪じゃないです。すごい。この蓋なんだろうね。
ちゃいいこれ釣りにも使えそうなんで、あとまあなんか焼けそうですよねこれ。はい、移動します。はい、とりあえずちょっと一旦移動します。カニが移動します。カニ食べたかったんやけど、買いに来たんですけどやってない。あ、お母さん、これズワイガニ1個と1匹と香箱ガニ1匹、1つずつ。わかめも買うか。わかめも買おう。ポン酢、塩。ここでやろう。川に移動しました。こっちにしようかな。よっ。今日早いね。どうも。めっちゃ息ついとるわ、あんた。沸いたのでバカです。
うん。もう見れるよ。香箱ガニとズワイガニ。川なんですけど、ここズワイガニと香箱ガニ。どうも。干嘛？跑对对，干嘛去？冷やします。これ香箱ガニ。で、完成しました。お疲れ様です。かな。めちゃめちゃうまいわ。ちょっと塩を入れすぎたかもしれない。うますぎ。皆さんもぜひ、焚き火カニやっちゃってください。ご視聴ありがとうございました。山本でした。ありがとうございました。